つが前の心にいる。ここに来るのは私と共に秩序を生み出すべき足よ。ルークオリジナルだ。私の邪魔をするな、レプリカクズ勢が。だったらなんで俺を作った。俺は誰で何のために生まれたって言うんだ。何かのために生まれなければ生きられないというのか。だからお前はただのレプリカでしかないのだ。哀れなレプリカに教えてやろう。お前はユリアのスコアを覆す捨て駒として生まれた代用品。ただそれだけ。先生、本当に俺はそれだけの存在なんですか。俺という存在のせいでスコアは狂い始めてるんでしょ。お前ごとき歪みなどユリアのスコアはものともせぬよ。枝葉が変わろうと木の本質は変わらない。スコアは麻薬だ。東に向かって歩けば大金を拾うだろう。そんなスコアを実行してその通りになれば次のスコアも信じたくなる。ユリアは2000年をかけて人類をスコア中毒にしてしまった。2000年にも及ぶ歪みを矯正するには劇薬が必要だ。レプリカ世界が劇薬ですか。大した妄想力だ。妄想？それもよかろう。確かにスコアの言いなりに生きているこの世界は歪んでいるさ。だがレプリカの世界ってのも相当歪んでるぜ。その通りですわ。あなたがその軽挙妄動を慎まねばティアが苦しみます。総長の妹でしょ。妹と戦うなんて総長本気なの。召してやるか。私も残念なんだ。お前がユリアシティでおとなしくしていれば、そうすればお前だけは助けてやれたもの。兄さんはレプリカの世界を作ろうとしているんでしょう。なら私を殺して私のレプリカを作ればいいわ。ではどうあっても私と戦うか。ええ、もともと私はそのために外郭へ来たんだもの。先生、いや、バン！あなたが俺を認めなくても